はい、皆さんこんにちは。パーティーゲームでございます。さあ、ここは、はい、スプラトゥーン3のロビーですね。縄張りバトルを楽しむ場合も、プライベートバトルを楽しむ場合もここからスタートでございますけども、今日はちょっと違うんですよね。はい、ということで、まあ今日はね、一緒に動画を撮って、に参加してくださってる方がいますので、まず紹介を、水木さんでございます。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい、前回というか以前ですね、世界の遊び大戦51で、まあ初ボイスチャットをね、このお茶の間に披露したということで披露した、うん、まあね、あの楽しめた感じが、うん、結構いろんな劇的な展開もあったりですね、楽しめたのでよかったです。で、まあ、これをきっかけにですね、はい、まあ、いろいろ収録をできたらということで、今回はちょっとナーバトラーで単発もしくは2パートをかけて、ちょっとお送りしようと思っております。はい、陣取り対戦ナーバトラー、スプラトゥーン3でね、新しく増えた、まあ、いわゆるカードゲームでございます。本来はですね、一人プレイ専用のモードだったんですけども、アップデートによりですね、なんと対人戦オンラインプレイができるようになりましたと。はい、で、このロビーからナーバトラーを選択、今回は、水木さんとやるのでフレンドとに来て、ナーバトラーを選択と。で、部屋を作ってちょっと交流をまずはね、しましょうかね。はい、部屋を作っています。自分は、はい、準備 OK です。はい、はい、はい、できました。で、ロビーを作ったら2階にあるナーバトラー台がこっちにあるんですけども、この椅子に座るわけですね。では合流しますね。はい、これどこに座ってみるかな。あ、だから全部で5つあるってことは、これも多分10人つながれるってことなのかな、駅道に。で、交代交代でこういう自由なこう組み合わせで対戦ができるってことなんでしょうね。はい、でこれで対戦ができるようになりますということで、バトル開始。さあ、まずはとりあえず1回やってみようかなということで、非常にシンプルな、まっすぐストリートで、あ、制限時間もつけれるんだ。10秒ってすげえな。あはははは。まあ、とりあえず最初なんでね、なしで、はい、制限時間なしの、まっすぐストリートで対戦。で、お互い、手持ちのデッキを選びます。デッキは、15枚のカードで構成するようになっておりまして、まあ私まだちょっと適当に3つしか作ってないんですけどもね、これでいいか。はい、ではよろしくお願いします。さあ、まあ一つ一つね、ルールを確実に説明しながらちょっと今回はね、お送りをしていきます。まあ水木さんも分かってるのでね、早くしてくれって感じかもしれませんけどもご勘弁ください。はい、さあ、まずデッキからですね、4枚カードを引いて、最初ね、1回だけ引き直すこともできますが、今私はそのまま、使うことにしました。はい、で、じゃあこの手札からですね、1枚を選んで、このフィールド上に配置をするのですが、配置の仕方はですね、今自分の陣地1個だけ塗りつぶされてますが、これと隣り合うように、配置する必要があります。上下左右だけではなく斜めでもいいので、例えばこういう風に角っこだけ合わせ、なんていうのかな、角っこだけくっついている状態でも配置することができます。はい、で、まあ、数機能はね、マス目の大きいもの小さいものいろいろございます。まあ、基本的には最初はね、大きいやつが、まあ、有利かなと思いますので、これで決定を押すと、まあ、水木さんもね、今選んでいただいていると思いますので、同時にオープンして配置と、おー、いう感じになります。で、これを12ターン繰り返して、まあ、最終的にたくさんマス塗りつぶした方が勝ちという、まあ、スプラトゥーンと全く同じルールになっておりますと、いう感じでちょっとね、進めていきましょう。ちなみに L ボタンで自分のデッキのね、全部のカードを一旦確認するなんていうこともね、できたりします。ちなみにこのマス目は XY ボタンで回転もできます。はい、いた。はい、で今水木さんの方は1個ね、なんか炎が灯りましたね。マス目の中にひときわ色の濃いマスがありますけど、これをこれの周り8マスを囲むとですね、スペシャルゲージを1個獲得することができます。
これを何に使うかは後で楽しみということにしておきましょうかね。はい、ミクさんはもちろん使い方は分かっていると思いますか。はい、はい、OK です。大丈夫ですかね。はい、さあ3ターン目こんな感じでどうかな。おうはい、今ね同時に出したのに私が先に配置して水木さんが後に配置しました。同じマス目を選んでいた場合、そのカードのマスの小さい方が優先されます。はい、今水木さんの使ったカードの方がマス目が小さかったので私のマス目の上に塗りつぶされた形になります。ですからまあでかい数字ばっかりデッキに入れればいいというわけではないというのはこういうことなんですね。はい、ここは非常に重要なところでございます。よいしょ、どうだ。お、いい感じに塗りつぶせた。さあどうしようか。止まってる。そうだから角さえ合わさればいいからこういう配置もできるんですよね。これで出てこうする。よいしょ、攻め込みますよいや、ここで反撃を狙っていきます。いいですね。はい、今ね水木さんスペシャルゲージがね3つも溜まっております。どう使うか、まあ、水木さんが先に見せてくれそうかな、どうかなわかんないですけどもちろん自由にやってもらっていいですからね。はい、いやーこっちかな、こう。はい、私を選びまして、さあどうかな。まああんまりねスペシャルにこだわりすぎてもまたこれは難しい、良くないって気もありますんでね、また難しいところなんですけども。そうだ、スペシャルアタック。私は普通に配置しまして、今水木さん真ん中の下ね左の方に配置しました。スペシャルアタック、これスペシャルオンオフがあるんですよね。スペシャル状態にして配置すると、まあ要するに相手のねすでに配置してるマス関係なく塗りつぶすことができてしまいます。はい、一発逆転の、切り札ということになります。で、カードにねそれぞれ書かれているスペシャルゲージには必要なマス目が書いてありまして、もちろんマス目の大きいものほど必要なスペシャルゲージの量は多くなってしまいます。はい、また、スペシャル技であってもですね、相手の、マス目の中のいわゆる色が濃いやつですね、あれだけはどうしても塗りつぶせないと、いうふうになってますので、それも注意が必要です。あとあれか、スペシャル技は、自分の普通の色と隣り合ったところには置けなくて、色の濃いものの隣に置かなきゃいけなかったですよね、確か。そっか。確かそうだったと思います。はい。自分もその辺ちょっとよく分かってなくて、混乱することよくあったんですよ、一人でやってるとき。ちょっと今これ例でやってみますと、本来のカードだったらここには置けるはずなのに、スペシャルの状態だと置けない。でも、この色が濃いところの隣にすると、置けるようになるということですね。はい、これちょっとね、だからスペシャル技はまあまあ複雑、まあ右下に出てますけど一応ね、こういうところで OK って一応出てはいるんですけどね。はい、まあ一応注意しながら、一発逆転を狙っていきましょうということでね。はい、よいしょ、さらにスペシャルアタック、細かく縫いつぶしていきますね。はい。ちょっと触ってみて、一気にでかいやつ狙うよりは、ちょっとずつ潰してた方がいいかなと思ってやってるんですけど。結構厳しいのか、これは。難しいところですよね。確かに小さい数字ってすごいどこにでもね、はい、入るから、すごい有利なんですけども。当然、その、塗りつぶしたマスの数で勝負する以上は、あんまちっちゃいのばっかりですとね、普通に勝てなくなってしまいますので、はい、そこが難しいところなんですよね。まあ、だから、まあ、ね、デッキを作るときは、だから、基本的には程よくバランスよく、多いやつと、中ぐらいのやつと、少ないやつとね、まあ、程よくバランスよく入れるのが、まあ、一応セオリーにはなってるのかなとは思います、おそらくは。バランスが難しいなやっぱり。よいしょ、さあ私もゲージを貯めて今5つあります。うわ、こんだけ貯めたらね一発逆転が狙えるわけですよって、今のところは私勝ってるんであれですけどもこれ以上攻めるとやめてほしいけど、そうもいかないよなって。いやまあ、そりゃそうもいけない、
でもまだまだ使わないです。怖いな、ちょっとあと2ターンか、使ってもいいかも。ただね、でかいということはさっきの条件お話ししました、相手のね濃いマスだけは塗りつぶせないとか言いましたけど、下手したら置けない可能性があるので、はい、スペシャルにしたらこれはまた難しいところなんですよね。実際自分もの置けないやつが今あるんですよ。いやー、しかもあの水木さんも結構色濃いやつがべったり残ってるから、いやこれ置けねえなスペシャル中盤になるとこうなりますね。あー、なんか微妙なとこだけどここでいいかなみたいなとこが一箇所だけあるな。あー、待ってよ、ちょっと変えるか。別にゲージを全部使い果たさなければいけないわけじゃないんでね。数回に分けてスペシャルを使って攻めるっていうのもありですもんね。はいですね。これダメか、あれダメか、ああ、そっか、スペシャルしてなかったおかしいなと思ってよし、一度キャンセルするとスペシャルも解除されちゃいますからね。そうです、あ、そうそうなんですよね。じゃあこれでいってみます。うスペシャルの4つ使って11ベタ真ん中をべったり塗り返しました。6減らされた。うわ、でかつスペシャルゲージがなんだかんだであと2つあるんだったらもう使ってしまったらいいですわね。ほいベタ、こんな感じですね。あということで終了しました。いつも通りの形で、はい、助けられた、はい、ちなみにね、全く配置できなくなった場合、もしくは自分で任意でパスをすることもできます。はい、ああそうです、実はパスをするとスペシャルゲージ1つ増えます。なのでわざとパスするという手もあります。はい、選べばよかったかなパスそこがまた難しいところなんですけどね。はい、ちょっと1回、はい、1回解散しますね、すいません。ああ、はいはい、さて、あ、解説はそのまま、まあ、折ってもらってもいいんですけども、ちょっとここでですね、デッキをどうカスタマイズするかを見せようかと思ったけども、これどうやら一回解散しなきゃいけないみたいだな。解散しな、ごめんなさいね。ちょっと一回部屋を解散しますね。それでは。はい。あ、待って、カードリスト開くって出てくるな。ここでもしかしたら、あ、できる編集が。すげえ。できます？はい。本来はね、メニュー画面を開いて、ナーバトラーという項目からデッキ編集を選択するんですけども、どうやら、L ボタンのですね、ロビーメニューの方でですね、カードリストを確認して、かつデッキの編集もできるみたいですね。はい。はい、今これ私が持っている手持ちのカード、全部で今何枚ある ?84 枚ぐらいあるのかな今。うん。これでもまだ3分の1ぐらいしか揃っておりません。めっちゃいっぱいありますからね。触りますよね。で、まあ、この中から自由に15枚選んでデッキを作るわけですね。はい。まあ、レアなカードとかもあったりしますけど、じゃあ、レアなカードばっかり出たら強いんかったら、まあ、そうとも言い切れませんのでね。やっぱりこう、難しい、こう、まあ、正解はないですわね。でも、その、相手のバランスにもよりますから。はい。そして、X ボタンを見てですね、カードのかけら交換という、ちょっと謎のメッセージがあるのでお見せするんですけど、これはですね、まあそのこのスプラトゥーン3のゲームの中で、道中いろんなところでカードパックを手に入れて、1つのカードパックで5枚のカードを手に入れます。ところが、カードというのは被ることもあるんですね。はい、被った場合はですね、このカードのかけら1個と、交換する形になっておりまして、このカードのかけらを集めて、任意で、好きなカードと交換するということができるというシステムがございます。交換、あ、そうですね。交換できるよね。作成するには、かけらが5つ。あとなんかね、パワーアップさせるという、グレードアップさせるという、機能もあります。これグレードアップすると何が変わるかというと、絵柄が変わります。以上。みたいな話なんですけども。もう余裕な、それだけか。そうです。余裕のある人だけやってください。基本は何、ね、持ってない、そうですね。持ってないカードを手に入れるために使ってほしいです。うん、ちなみに、レアなカードもね、頑張れば15個で、レアなカードをゲットできますので、その気になればね、本当にその、ガンガンカードを集めまくってですね、ここで好きなカードを交換して使うことができるというわけですね。うん、まあ、そう考えたらね、結構、良心的な要素もあるなという
感じでございます。はい、さて、まあ、買う買わないはね、ちょっと後回しにして、一応これでどういう風にデッキを作るかをデッキ編集の中でお見せします。全部でデッキは16個まで作ることができます。デッキの名前もね変えることができます。と思ったけど、待ち目口はデッキ名を変更できませんと言われてしまいました。名前変えられないのか。だそうです。まあそっか、戦ってる状態だもんな。編集はできます。はい、なのでここでまた新しいデッキを作ろうと思ったら作れます。ちょっと作りおきますんで、水木さんもなんか作りおいてください。一個すいません。やりました。ちょっと作ってみます。さて、左スティック押し込みでですね、いわゆるその並べ替えが可能でございます。マスの数ごとに並べたり、どういう時は2つしかねえな。カードのナンバー順に並べるのと、マス数に沿って並べてるやつがすごい。まあ、マスの数で並べた方がね、まあ、わかりやすいかなと思います。多いやつだと15マス塗りつぶせるカード。少ないやつだとね、もう1個しか塗りつぶさない、クイックボムとかもあったりします。まあ、当然これだったらどこにでも置けるわけですけども、当然1ターンで1マスしか塗りつぶせないという、ジレンマも抱えますんでね。まあ、これ、ちょっとね、やっぱバランスが難しい。この辺にしとこうかな。とりあえず15枚当てはめたので、よし、ちょっとこれでセーブをしてみようかな。はい、まあ、こんな風にね、デッキをまず作っておくと。まあ、デッキ作んないと当然ね、遊ぶことができませんので、まあね、その点についてはご注意くださいということで、これでやってみましょうかね。もう一回ペンペン、さっきとは違うデッキで、はい、お互いね、やっていきます。実は全然ほとんど変わってなかったらどうしよう。はい、ちょっと俺は一回引き直します。よいしょ。お、このカード俺多分この前手に入れたばっかりのレアカード。だけどこれむずいなぁ、廃棄こうかなぁ。あー、かなり特殊できた廃棄ですね。やっぱり攻めたい。いやー、攻めたいけど、あ、ちゃう。今バッチ、すごい、そうじゃないところに置いてしまった。まあいいや。隙間だらけになってしまった。出てくる、出てくる。あー、でもこれ置いたら多分上書きされるかなーという今感じ、心境ですけども。あ、やった。11ですね、こっちが。そう、いい感じに塗りつぶしましたよ今。そうですね、こっからどうするか。じゃん。あ、これ置けないのか。あ、俺やばい、意外と置けねえぞ。ちょっと今手札に中途半端にでかいカードばっかりちょっと来てる状態ですね。パスします。あー、じゃあ早いっす。じゃあない、来たおこう。しかもスペシャルゲージも溜まってないしな。うん、こうか。こうの方がいいのかな。パーティーゲームさん、一気に2つ。そうですね。その左上に攻め込みたいんですけど、いいカードが来ない。いやー、参ったな。これもダメだもんな。ダメだよな。まずったかな、こりゃ。あ、待って、じゃあ。あ、その左上をなんか塗りつぶされようとしてるな。こうだ。ああ、そうなるよね。うわー、しかもスペシャルゲージ溜まっちゃったね。それでただ一直線作ったということは、
そう、左上に置けるようになったから、この水木さん側の方にちょっとこう、ぐるっとこう、なんだろう、迂回して攻め込んでる感じになったね、今。はい。ですね。どうかな。これでいいか。これでゲージを3つ目。あ、4つ目か。そして残り3ターンになりました。今のところ私がだいぶ優勢ですけども。いけるか、これ。どうだ。こうしてみようかな。うわ、利益が。そうですね。あれ、どうしようか。使った方がいいのか。あ、でも、こう、あ、なんか変だな、でも。こうはいいか。さあ、お互いスペシャルアタックを使いました。おお、ジャッジ君。べったり塗りつぶしてきましたな。さあ、でもまだまだ。どうだ。多分ゲージはもうないから、普通にあとは塗りつぶすしかないかな、私は。はい、はい。てれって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 。ああ、はい。最後は、ね。ああ、やっぱダメだった。ちょっとあれですかね。あの、水木さんのデッキ、全体的に数字がちょっと小さいように思いますけども。はい、今回ちょっと小さかった。たまたま出てないだけなんですよね。いや、多分、はい、あの、自分の作ったデッキ、5個あって、はい、そのうちの1つなんですけど、はい、小さい数字のやつばっか入れちゃったやつ。で、ああ、そうなんですね。ちょっとですね、小さすぎる気はしました。ですね、この敵ダメだったな。あ、難しいですよ、いろいろね、試行錯誤してやってみないと。よし、さあ、ちょっとね、ちょっとだけね、さっきと違う形になってます。ああ微妙、手札気のす。ああ微妙。もうちょっと微妙。違うなぁ。なんか、望みのものではなかったけど、まあ仕方ないですわね。でもやっぱ攻めたいな、まず。今は攻めた。ほい。今は攻めた。風味か。さて。これ、どうだ。こうでどうしよう。とりあえずは、まずは。攻めの姿勢でと言いつつも塗りつぶす。いいんじゃないかな。あー、そうですね。じゃあ、こうしてみようかな。どういうことだ。はい。あ、うわ。あー、でもそう抜けることはできてしまったね。ネクさん、それでね、左側にどんどん侵入していくことができますからね、それで。はい。足がかりはつかめた。こうしてみようかな。ゲージは溜まってるんだけどな。これで、もしかして、数字意外としょぼいのかな。さっき自分で言っときながら。あー、攻め込まれてるなぁ。あ、しかもあれダメなんか。そうよね、右下が塗りつぶされてないからダメなのか。ちょっと待ってくださいよ、これは。どうがいいんだろうなぁ。いや、やっぱ攻めるの重視にしようか。おいさ、相手も多分ね、攻めてくるでしょうから。
て相手の攻めをちょっとガード。お、一気に来ましたね。やったで。こういう時に隙間を埋めれるカードがね強いんですよね。確かに。ここに何ターン4ターンか。こうしてみようかな。お、早速来ました、キャラタック。はい。お、まさにその右下がまだ空いてるんだけどなぁと思ってたら、そこにも進行してきますか。はい、私スペシャルゲージが6つありますので、ちょっと有効活用したいなぁ。はい、かなぁ。あら、これでいいかな。7つ。よし。残り2ターン。そうですね。こうかな。スペシャル溜まってる。よいしょ。うん、そして、さらに溜まって、4つ、あー、5つのカードが来ても困る。あー、中途半端だな。いや、これはもう一回スペシャル行こう。もう、とことんまで塗り返す。さあ、最後、お互いにスペシャルアタック。ベン。ベン。もちろん、スペシャルアタックの場合も、重なったときは、数字が小さい方が優先されます。バーン。まあそうですね、やっぱり3連勝中で出ちゃった。ちゃんと計算されもあるんですね。計算されちゃってるんですね、ちゃんと解散してるのにもかかわらず。自分はまだ使ってないデッキでいきます。ですか。よーし、それで初勝利やるかってところですね。はい。さあ30秒しかないですからね。うわー、タイマーが出てるよ。最初はね、まあそんなに言うても、難しく考える必要はないかなと思います。はい。やっぱ序盤は攻めかなーって。そうですね。おぉ。はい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 。もうすでに。まだまだ油断できない。もうすでに合流したっていうような感じですね。ですね。今の感じです。ですね。そうですなぁ。あ、そっち行った。本当でしょうか。あら、順調ですな、そっちが。まずいな。今はなんとか。うん、そうですね。問題はここからです。ねぇ。あ、でもそれじゃダメなんか。こうしてみるか。うん、そう来るだろうから、そう、これでスペシャルゲージをいただいてからのですね。でもただ、ちょっと両端を囲まれてるので、ちょっと塗りつぶしにくいな、という状況ではあります。こうだ。ちょっと負けてるんですよね。うん、そうなるのね。はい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 、はい、でも差は埋められ始めてるか。やばい、手元にでかいカードがいっぱい。あ、これまずったな。大丈夫かな、この先。なんとかこのこれ維持して。いや、これこのままいったら負けるな。ちょっと待ってよ。でも差は縮まり始めてる。いや、まずい。普通にまずい。だってやらせるわけにいかないし。ああ、どんどん攻め込まれてる。あ、でもやばい、こっちもこっちで差が縮まり始めてる。今そうですね、ほぼほぼ同点ですね。はい。
よし、これでいいわ。いや、序盤攻め込まれたのを挽回できるかどうかですな。聞かないですよ、大丈夫ですか。ゲージはこれでとりあえず7つ溜まった。なので、どうするか、どうするか。こんな感じかなあ。これでもいいなあ。こっち、あ、どっちがいいんだろう、こっちかな。よし、ちょっとでっかくいきますよ。ベタッ。あ、ちょび。1があったんで入れてみたんですけど、そこにベタッと移動しました今。まあ今のも一応上書きはしてることにはなりますけどね。はい、さてさてさて、一応数字的にはちょっとグッと動きましたよ、これで。そうだ、スペシャルアタック。おお、いっぱいついた。でもこっちも3ある。こうかな、最後はスペシャルアタック。うん、まあ、おおむね同じぐらい塗りつぶした感じですかね。あー、ということで、でもこれ、よいしょ。やっぱり抜き返された。あー、スペシャルアタック大きかったですね、15の。はい、うん、そうなんですよね、スペシャルアタックの時はやっぱりでかい数字を狙いたいので、その時に残しと、ここまで溜め込んで残しておけたらもう強いんですよね。まあ、いいよね、それがね、毎回計算通りにできれば最高ですけども、こういう時に限ってね、どうさせてくれませんよね、ゲージがたまんねえよって話になるんですよね。どんどんやられちゃう。まあでも本当にね、あの、いろんなデッキ作ってみて、いろんな人と対戦してみて、まあ当然一人プレイでもね、黙々と楽しめますし、まあね、縄張りランクを上げるだけでもいろいろ経験がもらえたりもしますんでね、結構ね、その、なんだろう、サブミニゲームみたいな要素とはいえ、結構奥が深いのかなと、いうふうに思いました。真剣によるとすると、いろいろ考えさせられます。そうですね。はい。まあでもこういうね、縄張りバトルもね、楽しいんですけども、こういうね、ターン式の、ターン制のですね、カードバトルもあるんですよ、ということで。はい。まあ、興味ない人は意外とね、知らないまま本当に素通りしちゃう、その、それこそ広場でも結構、隅っこにあったりしますので、ナウバトラーが遊べる場所が。あの、はい、行かなかったら本当に気づかないままになりそうなので、うん、息抜きに遊んでみるのもいいんじゃないかと思いますので、皆さんも、ナウバトラーの方ね、ぜひ触ってみてください。はい。じゃあこんなもんかな。はい、水木さんとちょっとね、今回ナウバトラーを遊んでみました。はい、ご視聴いただきましてありがとうございました。そして、水木さん、本日はね、ちょっとお付き合いいただきましたので、はい、ありがとうございました。こちらこそありがとうございました。はい、次はもっと強いデッキで待ち構えてますので。またね、遊べる時も強くなります。はい、ということで、まあ、水木さんとはまたね、別のタイトルでまた何か遊べたらいいなと思ってますんで、またその時はよろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。では本日はこれにてお開きといたします。また別のプレイ動画でお会いいたしましょう。ごきげんよう。さようなら。